もしね、ジャニーズファンであれば、当然ながらこれはね、ジャニーズ事務所を批判して当然ですよ。ね。応援してる、ね、このタレントはね、タレントはですよ、被害を受けたわけですよ。だったらね、その加害のね、加害者の事務所、これを批判するのは当然ですよ。そうじゃない限り、この社会は良くならないですよ、日本社会はね。全くそういうことですよ。そしてもう一つは、先ほど触れたようにですね、これは日本の政治の問題でも同じなんですよ。結局、批判するメディアがなくなれば、どんなものだってダメになってしまうんですよ。日本の政治がその最も見やすい事例だと思いますよ、僕は。ね。安倍政権以来ですよ。一生懸命ね、安倍政権にとっての批判勢力を抑え込もうとしてきた。ね。そしてその過程を示す放送法の行政文書が暴露されると、ね。その高市さんはね、捏造だと。逆に切れる。ね。そしてそれを暴露した野党議員に対して批判の矛先を向ける。ね。これを逆に言えばですよ。日本の芸能界において被害に遭った少年たちを守るんじゃなくて、一生懸命加害者のジャニー喜多川さんをなんとかごまかして、ああでもない、こうでもないと言ってごまかして守ろうとしてるのと全く同じ構図なんですよ。ね。これを理性的に考えなければいけないということですよ。ね。これ日本社会は本当に理性的にね、考えなければいけない。芸能界の問題、しっかり考えなければいけない。ね。ジャニーズ事務所どうだったのか。同時に、それと同じ構図が政治の世界でも続いてるんですよ。続いてるし、ね。それにね、加担してる人たちがいっぱいいるんですよ。ね。いっぱいいる。ね、そして、ね、行政文書を暴露した、ね、野党の政治家に対してね、いろいろと、ああでもない、こうでもないというね、抽象の言葉を投げつけてる。ね、本当にね、醜い精神構造、と僕は思いますね。これは日本人はきちっとね、理性的に考え、理性的にね、いろんな問題を考えなければいけないと思いますね。まあ、というような、